apa kabar semuanya? Welcome guys to my channel. And selamat kembali di Sakura Wars. Kalau di episode sebelumnya kita udah berusaha menyenangkan atas Anastasia. Hal apa yang terjadi sebenarnya? Tadi dia mau pergi atau mau adventure. Jadi dia mau belayar, meninggalkan Division Flower ini dan mau menjadi artis terkenal di luar sana. Dan maksudnya gue menerima semua ajakan cewek-cewek ini untuk date. So, episode ini apakah gue akan nasibnya akan kayak The Witcher, Geralt of Rivia, di mana gue akan dihantam semua cewek atau gue pilih salah satu? Kita nggak tahu. Di manakah kapal gue belayar? Gue nggak tahu. So, anyway, thank you for watching guys. Terus sama ini, mari kita mulai saja game. Ready to continue. Umade kazanai ani no utare utai. Oke, okay, ini kan chapter. Ini sih chapter 6 gitu. Chapter 6, yep. Chapter 6. Lagi kelati. Astagfirullah. Gue kasih kakak dulu deh. Enggak sih. Gue takut. Epic before. Oke, ninja ada di sini. Oke. Ninja dulu deh. Dulu aja ya. Gua rasa sih enggak, ini gak ngaruh dengan gameplay lo dalam jangka panjangnya kayaknya. Enggak sampai segitunya kayaknya. Nah, apa siap dulu aja. Gua ada di sini Azami pengen. Hai, Teh. Ya, bocah. Kita akan ninjutsu. Omatase ya, Azami. Sore ja, doko e ikou ka? Seijuro, Azami, yaritai koto ga aru. Sou nano ka? Donna koto ka oshiete kurenai ka? Ebo-chan-nin. Azami, Santa Claus ni naritai. Sou ka, Santa Claus ni naru no ka. Te, Santa? それは面白そうだな。クリスマスだし楽しそうだ。さすが聖十郎、話の分かる男。でもサンタの衣装とかどうすればいいんだろう。Hello. 実は情報を手に入れた。今日はクリスマスフェアがある。クリスマスフェア。ああ、つまりサンタのイベントか。そこへ行けば誰でもサンタになれるみたい。なるほど、仮装パーティーみたいなものか。よし、それじゃ行ってみようか。うん。サンタ写真。アサミ、そのクリスマスマンってのは美味しいのか。うん、美味しい。聖十郎も食べて。ありがとう。おお、これはなかなか。クリスマスもサンタクロースも初めて。でもすっごく楽しい。サンタの格好して買い食いしてるだけだけどな。問題ない。司会の人が言ってた。サンタの格好で銀座を歩いてください。それだけで幸せをプレゼントできます。そう、サンタにゃに。聖十郎はどう？アザミサンタが隣にいて幸せ？ああ、もちろん幸せさ。だって、アザミがそばにいてくれるからね。
こんなに楽しいクリスマスは初めてだよ。あざみも、そう、聖十郎と一緒だから100倍楽しい。こんなに楽しいのは初めて。クリスマスに感謝。時間はまだまだある。二人で思いっきり楽しもう。うん。サンタになって、買って、食べて、そして隣には聖十郎がいる。今日はすごくいい日。アザミ、とっても幸せ。ああ、そうだな。本当に、とてもいい日だ。No way, no way! I don't like it!Oh, gue dapet. Aku. Oh, bisa guys. Nyata. Aman, aman. Aman ya. Gue dulu nih. Gue balik dulu deh. Ini di mana? Ini di mana? Gue gak mau, gue gak mau nge-save. Biarin aja. Gue gagal lah. Hey, it's coming, I didn't stick around. You're here. Like a West, I'm a little surprised to see you in the cafe, like that. I love to go to the club on my own time. There's nothing weird about that, is there? Ah, well... Nothing at all. Just tunggu aja. Just let us, because you're not someone playing it. What does us mean? I hope you're not a lesbian, but there is. Yeah, it is. Could you design? Because it's not all. Today I'm not going to stop tonight. I'm just going to stop first. I'm not going to do it. Hey, if you want to, I mean, you wanna. Sure. Is that your business? Well, he's out.Gue gak bisa ya. Gue harus ngedate sama mereka semua. Enak kan. This way Christmas show will make our magical happening. We have to go on this. Here we can be a present for the final boy. Remember that even the one or another will be here. Well, obviously. We'll go. With all a little ready.Are you now? You just made it easy for us tonight around the flag. No doubt you have what makes you get it to carry him. Yep. And get so dreams, you know. Or maybe I trust you so much. Maybe I will.Worry about that. Ni hao. Ah, yo-yo da ne. Hey, I'm ready. Yo-yo. Wanna help? Wanna you let me help? Hey, come here, doll. Just put this right here.
Oke. Ini deh. Oh, kan. Ini mah. Oke. Hatsu, gomen. Matasete ka? Eyo, tashite matte ne yo. Demo, hayaku ikou ze. Yappa, oka no hito ni mirareru to なんていうか恥ずかしいし。でも今日はどこに行くんだ？何も考えてないんだけど。ああ、それなら決まってる。え、私ん家に行くぜ。え、初子の家って。おいさあ、おいさあ、メリークリスマス。おいさあ、おいさあ、メリークリスマス。篠ノ目神社クリスマス祭り。まあこんなことだろうとは思ってたよ。ほら神山、声が小さいぞ。おお、おいさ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 、それそれ。初穂ちゃん、今日はすっげえ気合い入ってんな。兄ちゃんを意識してるんじゃねえかい？そうですかね。初穂はいつもあんな感じですよ。もっともっと盛り上がっていくぜ。よし神山、大声で気合い入れてくれ。気合い、よし。メリークリスマス。この祭りみんなで楽しもう。叫びじゃねえか神山。みんな神山に負けるんじゃねえぞ。よっしゃ、篠ノ目神社の祭りは日本一だ。寒さなんてぶっ飛ばして盛り上がろうぜ。おいさおいさおいさ。なんだかんだで盛り上がったかな。よっしゃ、今日はもう止まらねえぞ。みんな気合い入れろよ。おお、やだジャニー。いやー、最高の祭りだったぜ。神山がいてくれたおかげで盛り上がったよ。ありがとな。俺も楽しかったよ。みこしを担いだのなんて初めてだ。その割には結構様になってたぜ。神山には祭りの才能があるかもしれねえな。ありがとう。そういう初穂は、可愛いサンタさんだったよ。神社の祭りなのにな。他の祭りのいいところは取り入れる。これ篠ノ目神社の掟。里の掟みたいだな。でもいいことだよ。やっぱ祭りは何より楽しくなくちゃな。伝統だなんだばっかじゃ堅苦しくていけねえよ。そうだな、いい祭りだったよ本当に。そう言ってくれると嬉しいぜ。来年もまた一緒にやれるといいな。まあいい息抜きになったぜ。今日はありがとな神山。What the hell? Dari kami. Oke, thank you. Lulu, kabur, kabur, kabur. Bar. クラリス、ごめん待たせたね。いえ大丈夫です。待つことも結構楽しいものです。待つのが楽しいってそんなことあるのかな。それで今日はどうしようか。私水族館に行きたいです。今開催されているイベントに参加したくて。
水族館でのイベントか。よし、行ってみよう。行ってみよう。それどういうんだ。うわぁ、クラリス、止めさせてくれ。神山さん、しっかり届けてくださいね。可愛い魔法使いサンタさんの命令でイルカさんたちがプレゼントを運びます。見事空中のリングにプレゼントを通すことができるでしょうか。まさかこんなイベントだなんて。神山さんもイルカさんも素敵ですよ。頑張ってください。頑張れ。そこよ、やるしかないか。男神山、必ずプレゼントを届けてみせる。えい、今だ。大ジャンプ、ここだ。ここで決めるんだ。派手に決めてやる。神山流奥義、超贈呈劇。すごいジャンプ。神山さんが流星のように。おっと、神山さんがリングに入っちゃいました。プレゼントはプールに落ちる。大失敗です。神山さん、リングに入れるのはプレゼントですよ。ちょっと調子に乗りすぎたな。神山さん、クラリスさんの2名が見事に楽しいショーを見せてくれました。ショーを手伝ってくれたこちらの素敵なカップルに盛大な拍手を。ちょっと待って、どうしたんだい。いえ、ちょっと思い出しちゃって。イルカに乗った神山さん、面白かったです。かっこ悪いところ見せちゃったな。そんなことないです。とても楽しかったですよ。あと、私たち素敵なカップルって言われてましたね。二人でいるとやっぱりそう見えるんでしょうか。カップルか。そう見られると嬉しいな。どうしてですか。クラリスみたいな可愛い子と恋人同士だと思われるなんて光栄だからね。ちょっと釣り合わない感じがすごいけど。そんなことないですよ。え、なんだって。なんでもありません。ありがとうございます、神山さん。今日はとっても楽しかったです。よかったら今度また一緒にお出かけしてくださいね。やあ、またねえ。姉さん、姉さん、ごめん、アナスタシア、待たせちゃったかな。気にしないで。待ち合わせにはまだ早いし、私が早く来てしまっただけだから。ところで、ここで待ち合わせということはやっぱり。ええ、伝統芸能歌舞伎よ。それに今日は特別公演をするっていうから。ええ、それは楽しみだな。それじゃ行きましょうか。さあ、それでは白虎に導かれた幸運なお二人、舞台へどうぞ。ついてるわね。さあ、行くわよ、キャプテン。え、本当に舞台に上がるのか。白虎様からのせっかくのご招待よ。楽しまないと損じゃない。それもそうだな。こうなったら楽しむとするか。それでは、聖夜に輝く白虎の星に二人で願いを込めてください。願いか。
終わりましたか？それではお二人で聖なる木に星を飾りつけてください。こうしてるとまるで結婚式のようね。え、結婚式？そんな風に見えるかな。落ち着いて、これはただの舞台よ。ところでキャプテンは星にどんなお願いをしたの？俺は、そうだな、君のアナスタシアの幸せだよ。私の幸せ？どうして？君が帝劇を去ってしまえば、今までのようにそばにいられないからね。せめて幸せであるように祈りたくなったんだよ。そう、ありがとうキャプテン。その気持ちとても嬉しいわ。この国の伝統芸能は素晴らしいわ。何度見ても飽きない。本当に幸せな時間だったわ。ありがとうキャプテン。楽しかったわね。二人で舞台に立つのも悪くないわ。舞台に上がった時の結婚式みたいって言葉には驚いたよ。ごめんなさい。結婚式ってちょっと憧れるのよね。そうなのか？ちょっと意外だな。新しく家族になる儀式よ。神聖で素敵だと思わない？なるほど。誰と結婚するんだ？とりあえず俺に紹介しろ。バカね、そんな相手いないわ。それに私にはそんな資格もないのよ。え？アナスタシア？なんでもないわ。さあ行きましょう。本当にありがとう。今日の思い出は私の宝物よ。明日はついにクリスマス公演ね。頑張りましょうキャプテン。ここが美化したね、お姉ちゃん。おい、お姉ちゃん大好き。おう、え、emang egois banget ini, Bang. Bacot. Game-game gua yang mana aja boleh. Sakura との待ち合わせはここだったよな。清十郎さん、お待たせしました。いや、俺も今来たところだよ。そんなに走らなくてもよかったのに。いえ、その準備に時間がかかっちゃいまして。じゃあ、まずはのんびり歩こうか。そうですね、ありがとうございます。それで今日はどこに買い物しに行くんだ？はい、デパートに行こうかと思います。清十郎さん、清十郎さん、この服はどうですか？ああ、とてもいいと思うよ。で、そろそろ終わりにしてもいいんじゃないかと思うんだけど。何言ってるんですか、まだまだこれからですよ。まいった、女の子の服選びってすごく長いんだな。お買い物なんて久しぶり。清十郎さんも一緒だし本当に楽しいです。それは良かった。あ、これかわいい。ね、清十郎さん、このワンピースどうですか？そうだな、ワンピースか。うん、よく似合ってる。素敵だよ。本当ですか？
嬉しいです。普段もこういう服を着たらいいんじゃないか。そうですね。でも昔から和服でしたし。それに。なるほど、新宮寺さんか。はい。あとこういう服は特別な日に着るから素敵に見えるんだと思います。確かにその通りだね。じゃあ今日はたくさん違う桜を見せてもらおうかな。はい。じゃあ次はこれです。結局一着も買わなくてよかったのかい。はい、試着するだけでも楽しかったですし、それにやっぱり和服が一番です。確かにな。そのいつも可愛いよ、桜は。ありがとうございます。清十郎さん、今日はありがとうございました。二人で銀座を歩いてお買い物しておしゃべりして、私とってもウキウキしてました。清十郎さんとのデート、とても幸せでした。俺もだよ、さくら。俺も幸せな時間だった。腕でも組んで歩いてみるかい。え、急にそんなこと言われても、心の準備が。冗談だよ、からかってごめんな、さくら。冗談ですか。まあそうですよね。次の機会に期待してます。またデートしましょうね。楽しいですね。清十郎さん、今日はありがとうございました。What the fuck, man? Okay. Looks like we don't have anything. Nope.Claris itu Claris ya, Claris gagal. Itu ya. Oh.Hai lah. Apa sih? Ya wase. Shin shouhin ga haitta de. Mitatte ya. Kore o koute kurerun ka? Yep, gua enggak ada. Maido ari. Maido ari. Mata yoroshiku tanamu de. Apa ya? Maido ari. Gua pergi ke kamar untuk tidur aja lah.Capek menjalani hubungan kayak gini. My Dory. Okay.
Oh ho ho, we've waited so long. There are 20 minutes late. Sir Earl, how about? We don't have much time left until the final. Who knows? Who are you? Anjing, gue punya perasaan buruk. Gue punya firasat buruk. Yappari, mada nemurenai na. Kanojo wa ima dou shiteru kana? Dare ga kita no ka? Sakura. なんだか会いたくなっちゃって。俺もだよ。俺もさくらに会いたいって思ってた。そうなんですか。私たち通じ合ってますね。それじゃあ、だから清十郎さん、もしよかったら今から付き合ってもらえませんか。行きたいところがあるんです。いいよ、行こうか。はい、ありがとうございます。この観覧車、もう動いてたのか。そういえば乗ったことなかったな。私もです。なかなか機会がなくて。でも乗るなら今日かなって。だって今日は特別な日だから。確かにそうだな。じゃあ一緒に乗ろうか。おお、ラグニャサクラ。思ったより揺れるんですね。そうだな。それに屋上にあるせいかかなり高いぞ。私も覚えていたあなたとデートの全部が見えます。これがデート。私たちの守る街。あ、清次郎さん見てください。だんだんと街の明かりがついていきますよ。歌えたセーフ。私、街の明かりってすごいと思うんです。安心。あの明かりの下で人々が暮らしている。まるであの明かりが命そのものみたい。この光が消えないように俺たちの力で守っていかないとな。はい、この光を守る。それが私の誇りですから。さくら、なんて凛々しく綺麗なんだ。さくら。清十郎さん。さくらがあんまり綺麗なものだから。綺麗って。ありがとうございます。嬉しいです。さくら、一つ聞いていいですか。ああ、いいけど。清十郎さんは私のことどう思ってくれてますか。ああ、どうって。さくらのことは一番大切だと思っているよ。一番？それって誰よりもってことですよね。まあ、そういうことになるかな。
一番大切な人だ。かけがえのない絶対に守りたい人だ。私にとって清十郎さんは誰よりも清十郎さん。私は清十郎さんのこと。え？さくら？清十郎さん。俺は。ゴンドラ、もう下に着いちゃいますね。そうみたいだな。ああ。なんか、すみません。いや、別に謝らなくてもいいよ。それじゃあ、降りようか。はい。ちょっと残念だったかな。だけど、今は。Oh, kita berlabuh kepada Sakura. Oh, yes. Let's go, Christmas Eve, and begin.この日を待ちくたびれたぜ。兵撃が燃えた時はどうなることかと思ったけどな。こうしてまた舞台を見られるなんて夢みてえだぜ。ほんとしぶとい連中だぜ、帝国歌劇団はよ。俺たちも見習わねえとな。帝劇頑張れよ。すごい大盛況だ。帝都のみんなが天劇の花組の復活を待ち望み喜んでくれている。なんて嬉しいんだ。こんなにも勇気づけられてありがとう。みんな本当にありがとう。外の様子は、お客さんいるか。喜べみんな、超満員だ。よかった。みんな楽しんでくれたら嬉しい。最後の公演ですね、アナスタシアさん。そうね、精一杯やりましょう。アナスタシアが教えてくれたものを全部出し切る。私も全力で行くわ。よし、じゃあ景気づけ行くぜ。今夜は花組の舞台復活の日だ。帝都に響かせろ。私たちの心の鐘を花組ファイト。ねえキャプテン、あなたは奇跡を信じる？奇跡？そうだな。ああ、信じるよ。奇跡はあると思う。生まれた国も考え方も何もかも違う俺たちが、こうして花組として一緒になって、そしてかけがえのない時間を過ごしている。この広い世界でこの6人が出会った。それは奇跡なんじゃないかな。
確かにそうね。奇跡なのかもしれないわ。でも星の導きは誰にも変えられない。アナスタシア。それじゃあ行ってくるわ。私の最後の舞台ちゃんと見ていてね。ああもちろんだ。しっかり見ているよ。今日は全てが輝く特別な日。今日は誰もが希望を胸に灯す日。二人の愛が溢れ出す日。今宵この暖かい星の輝きの下で忘れられない奇跡が起こります。あの鐘の音と共に。今この場に幸せな思いが満ちているのがわかる。本当に素晴らしい舞台だ。見ているお客さんもきっと同じ気持ちだろう。劇場が壊され、さくらも気持ちを崩し、クリスマス公演は絶望的に思えた。だけどみんなが心を一つにして諦めず努力した。そうして掴んだ、まさに奇跡の舞台だ。戦うだけが花組じゃない。愛とか幸せとか、そういう本当に大切なことを舞台を通じて伝えていくことができるんだ。俺は帝国歌劇団花組の隊長であることを誇りに思う。みんな本当にありがとう。Oke okay guys, seperti biasa sebelum akhirin part ini, team resolve. Mode ya, arah semua ya. Gua nggak tahu gua, bener. Aduh, no, I don't wanna end up with. Gua nggak tahu. gila. Anastasia, please don't leave us. Anyway, thank you for watching guys. Gua harap kalian suka dengan video kali ini dan kita akan lanjutkan di video berikutnya dari Sakura Wars. I hope you enjoy my video and we'll see you in the next video. My name is Rizky. And say goodbye. Adieu, my friend. Bye-bye. Jangan lupa tonton.